ひまわりマサでございます。さあ今日もですね、楽しくカメラのお話をしていこうと思います。α7-4、これの先行レビュー動画のおすすめの見方、これをですねお話ししていこうと思います。それでは行ってみましょう。はい、どうもひまわりマサでございます。今日もですね、動画をご視聴いただき本当にありがとうございます。はい、今日もですね、前向きなカメラのお話をですね、させていただこうと思います。そうですね、10月の5日火曜日、やっとですね、デジカメインフォさんの方にですね、ソニー α7-4 の発表は10月21日前後というですね、記事が載っております。やっとですね、はい。で、この10月21日前後にもしソニーさんの方から α7-4 の発表がありますと、あなたの YouTube の登録チャンネルの欄は α7-4 のですね、先行レビュー動画で埋まってしまうんじゃないでしょうか。多分私の登録チャンネルの欄もですね、先行レビューの動画で埋まってしまうと思います。はい、最近そういうのが多いですよね。はい、なので今日はその動画、先行レビューの動画を見るときに、ここのポイントを見た方がいいよというですね、ことをですね、お話ししていこうと思います。なんてニッチなね、内容でしょうかね。はい。で、まずはじめにですね、この α7-4 のですね、噂程度のですね、スペックを軽く読み上げていきたいと思います。新開発の3300万画素のセンサーを積んでいるという。15ストップのダイナミックレンジ、そして369万ドットの EVS と改善された液晶モニター、括弧144万ドット、 7K オーバーサンプリングの 4K30p、 そして 4K60p でも撮影できる、そして 5.5 段分のボディ内テブレ補正、アクティブテブレ補正ですね。はい、そして α7S3 と同じボディデザインと放熱システムを持っている。そしてフルサイズの HDMI チャンス、そしてバリアングルモニター、UHS2SD と C、 ごめん読めないんだ僕ですね、ローマ字が何も読めないんだ、まあカードスロット、はい、書いておきますね。はい、 α7S3 と同じメニューシステム、そして価格に関してはまだ確証がないけれども2499ドル前後かもしれないというですね、まあ、情報が載っております。 α7-3 の、まあ、順当なアップグレードバージョンですね。はい、でほぼほぼのものはですね、多分 α7S3 と同じようなですね、内容になるんじゃないかと思います。まあ α7S3 がですね1200万画素だったのがですね3300万画素になって、多分高感度にはちょっと弱いけども、いろんなジャンルで使えるっていうね、 α7S3 はですね、どっちかっていうと動画に特化したミラーレス一眼、 α7-4 はですね、そのスチルとかいろんな場面でも使えるとですね、ミスターオールラウンダーっていうですね、そういうカメラになるんじゃないかなと思っています。でこれの先行レビューですよね。はい、各クリエイターさんですね、確実にですね、多分先行レビューしてくると思うんですよ。はい、この時にですね、僕はですね、ある1点のポイントだけ見ていきたいと思います。それはですね、その方がメイン機で使うかどうかのポイントに絞って、その先行レビューを見ていくと、とても参考になるんじゃないかなと思います。まあ、ZV-E10 で例えますと、例えば α7S3 ユーザーの方が ZV-E10 の先行レビューをしたとしても、その方は ZV-E10 はメイン機では絶対に使わないんですよ。 ZV-E10 をメイン機として使っていこうとする方にとっては、ちょっとなんでしょうね、こう、まあいい内容なんだけども、そこまで刺さらないんですよね、うん、だけどもそのカメラ、例えば α7-4 をメイン機として使おうと思っている方の先行レビューはめちゃくちゃね、多分ね、刺さってくれる内容になると思うんですよ。
そのポイントだけ見ていくと、めちゃくちゃね、多分ね、あの刺さり方が違うんですよね。これね、動画ってやっぱりね、見ている人たちに刺さるかどうかがですね、僕は重要じゃないかなと思っています。で、僕の動画はですね、多分刺さっていないことが多いんじゃないかなと思いますよ。ルミックスの GH5 Mark II のですね、先行レビューをですね、ソニー系の YouTuber の方がした時にですね、内容はすごくですね、ザ先行レビューって内容だったんですけども、やっぱそれ以上ではなかったんですよね。確かに見てすごく参考にはなったんですけども、この動画が刺さるかどうかっていうと微妙だったんですよね。別に批判してるわけではなくて、こういう見方をするとこういう風になるんだなと思いました。はい、多分あれをですね、多分GH5 とかを使ってた方が見ても、そこは分かってる情報だよ。でもソニーその方をですね、初めて買うという方にはすごく参考になったりとかするんじゃないかなと思うんですけども、でもね、見るポイントとしてね、それを評価するのではなくて、見るポイント、自分がどこにポイントを置いてみたらいいかというと、僕はやっぱりね、そのカメラをメイン機に置くかな、この人っていう風に見ていくと、すごくですね、ブワーッとですね、見方がクリアになってくるんですよね。はい、なのでこの人が例えば ZV-E10 のレビューをしたとしても、メイン機としては使わないよな。だってこの人Gマスターの1635持ってるしなとかね、広角のフルサイズの単焦点持ってるよなとかね、そうなってくると、この出番そんなねえんじゃねえかな、軽いぐらいだしなとかって、そういう見方になってしまうんですけども、これメイン機として多分使うなと思うと思う。そうするとこのレンズを多分この人こういう風に使うなとか、あの場面でこれと置き換えるなとか、そうすると多分写真もっとこの人撮るなとかっていう風な見方ができるので、そうするとじゃあ自分もこういう風に使う時に参考になるなっていう風に僕はなってくるので、そこのねポイントを押さえていくとですね、いい先行レビューの見方ができるかなと思うんですよね。はい、何言ってんでしょ、本当ね、僕ね。はい、多分だいぶ屈折してきましたね。はい、というわけで今日はですね、もうすぐですね、α7IV がですね、発表されるということで、皆さんの登録チャンネルにはですね、α7IV のですね、先行レビューが出てくると思うんですよ。で、その時にそのね、動画のどこのポイントを見たらいいかっていうのね、今日ですね、お話ししていきました。いやー、この動画はですね、参考になれば皆さん高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それではですね、また次回の動画でお会いいたしましょう。それではまたー。